それでは2020年の、愛知県ですね、で B グループの問題で、大門の2番、結構前半の方なのかな、大門2番のですね、括弧の4番、ポンプの問題で、これ意外と難しいんじゃないのかなと思うので、ちょっとね、取り上げてみました。どういう問題なのかっていうと、タンク ABC みたいなのが容器があるわけですね。ABC っていう容器があって、底面積も内容量も全部同じ、底面積も同じで、高さも、全部同じ80センチになっている、容器がありますよと。でポンプ PQ っていうのがあって、ポンプ P とポンプ Q っていうのがそれぞれ容器 A と容器 B につながっていて、ここからね、ここに入った水っていうのを汲み出して C に入れる機能がついてますよって言ってるわけです。で、それぞれですね、こっちに水が入って、こっちに水が入っていて、こっちは常に空の状態からスタートするわけですね。で、そんな状態で、こっちはですね、1分間に2センチずつ高さが減っていくようなスピードで水を汲み出していくんだって、高さだけで考えてるんですよ。ね。まあ、底面積っていうのが全部同じなわけだから、まあ、高さ見とけば確かに十分ではあって、1分間に2センチずつ高さが減っていく。だからマイナス2っていうふうに書いてます。いうふうなポンプになっていて、こっちは1分間で1センチずつ高さが減るようなポンプになってるよと。だからまあ性能としては P の方がいいわけですよ。 P の方がいっぱいこう水をこっちに持ってきて、こっちはねちょろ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 って持っていくような、そういうイメージなわけですね。はい、っていう風な状況になっています。で、もうここに入っている水がなくなったら自動的にポンプは止まりますっていう、そんな機能がついてるわけですよと。それらを使ってですね、次の問いに答えなさいって話です。まず丸の1番、ポンプ PQを動かす前の容器 A の水の高さが A が40センチで B が50センチ、B が40センチで、B は分かってないわけですかね。そうですね。で、ポンプ PQ の両方が止まった後の容器 C の水の高さが75センチになりましたよっていうふうに言ってるわけです。で、この時にね、何を考えていってほしいのかって話なんだけれども、まず、最終的に C がどうなったのかっていうと、75センチになったっていうふうに言ってるわけじゃないですか。冷静に考えてほしいのね。仮にここに40センチ入ってて、ここに30センチ入ってたとするじゃないですか。ってことは、これ全部こっちに入ったら当然合わせて70センチになるはずじゃないですか。だって底面積同じなわけなんだからさ、こっちに40センチ分、こっちに30センチ分入ってたらさ、40センチ分と30センチ分が単純に足されるだけになるわけでしょ。ってことは最終的に C が75センチになったってことは、 A の水が全部40センチ分いったので、 B のところに35センチメートルの高さ分だけ最初入ってたよってことですよね。OK ですか。はい、っていう風な状況がもともと言えたわけです。初めの高さがこういう風な状態になってたわけです。で、そうするとこの水、ね、40センチ分の高さの水と35センチ分の高さの水っていうのを、汲み出す時間はどうなってるのかっていうのを見ていくと、1分間で2センチずつ高さが減っていくわけだから、容器 A の方は何分でなくなるのかっていうと20分でなくなるわけですよね。一方で容器 B っていう方はどうなってるのかで、1分間に1センチずつ高さが減っていくわけだから、35センチ分の高さが減るのは当然35分後なわけです。ということで丸の1番、問題はどうなってるのかっていうと、2つの、先に止まったポンプの何分後にもう一方のポンプが止まったか教えてくださいね。先に止まったのはこいつですよね。で、もう一方の方はその何分後に止まってますかって言ってるわけだから、15分後って答えてしまえばいいわけです。ということで丸の1番は15分後に、止まりますよってことでしたと。いいですか。さあ丸の2番、今度はまた問題の設定が全く変わるわけですね。はい、ということで丸の2番、こっちがね難しいんですよ。さあ丸の2番どういう風になってるのかっていうと、まあ、容器 A、容器 B っていうのにそれぞれどれぐらいの水が入ってたか解目わからんが、とりあえずポンプ PQ 同時に動かしてみて、 X 分後のこの容器 C の高さ、これを Y としてあげてね、だから X 分後で Y センチメートル、容器 C の高さを考えていきますので、当然最初空の状態からスタートって言ってるので、最初は0からスタートするわけですね。っていうふうな状況を見ていくと、どういうことが分かってるのかっていうと、25分後と、50分後、これ下の方、黒板入ってますかね？大丈夫ですかね？25分後と50分後に容器 C の高さの目盛りを見てみたらどうなったのかっていうと、25分後には、
45cm の高さがあったよって言ってるんです。25分後には45cm の高さがあったよと。で50分後にはどうなってたのかっていうと、50分後にはおっとずれてる、50分後には65cm の高さになってましたからねって言ってるわけです。つまり容器C の高さ、容器 C の水の高さっていうのを Y にして、 X 分後の高さを Y にした時のグラフで必ずこことここは通るよってことは分かってるよって言ってるわけね。その上でこのグラフ完成させてごらんなさいって言ってるわけですよ。これなかなかファンキーですよね。さあどういうふうに考えていけばいいんでしょうかね。いいですか。さあまずね、大事なことをちょっと言っておくと、これまず一番最初に考えなきゃいけないことっていうのがあって、ひょっとしたらさ、どっちかが空かもしれないじゃないですか。どっちか空の可能性だってあるわけでしょ。空だった場合はどうなるのかっていうと、これがこのままそのまま移行してくるだけだし、これがこのままこっちに移行してくるわけじゃないですか。なので非常にこうグラフはシンプルになるはずなんですよね。つまりどういうことが言えるのかっていうと、もしこう空の状態でずっと考えていくのであるならば、こっからずっと直線がヒューって伸びていくはずなわけですよ。いいですか。っていうふうに考えていくとどうなるのかっていうと、もし B の容器からで A の容器だけに水が入ってた場合、これ1分間に何センチずつね高さが増えていくのかというと、2センチずつ高さが増えていくわけじゃないですか。つまり Y イコール 2X っていう式になるわけですよね。OK、だから y イコール 2x っていう式を考えていくんだけれども、 y イコール 2x っていう式を考えていったら、どうやらこの点は通らなさそうですよね。同じように考えていくと、こっちが空でこっちに水が入ってた場合、こっから水がどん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 流れてくるわけですから、まあ、当然1分間に1センチずつ増えていくわけだから、 y イコール x っていうふうな直線になるはずだと、 y イコール x だと。25分後に、ね、45のところに行くためには絶対これ足りないわけですよね。 こいつだけから水を持ってきたら足りないわけじゃないですか。つまり何が言えるのかっていうと、これ両方の、ね、容器にちゃんと水が入っている状態で、そこから水が来てるんだなってことは、まあ、見て取れるわけですね。で、まあ、それを踏まえた上で、まあ、ひょっとしたら、ね、どっちかしか入ってないかもしれないけれども、さ、それを踏まえた上でどういうことが言えるのかっていうと、一番最初の段階はどうなるのかっていうと、1分間にこいつは何センチずつ高さが増えていくのかっていうと、2センチ分と1センチ分だから3センチ分増えていくわけじゃないですか。つまり最初の段階では絶対に y イコール 3x っていう直線になってるはずなんですよ。いいですか。なので y イコール 3x っていう直線になってるはずだから、こういう風なね直線がスタートできるはずなんだけど、これもやっぱりここを通ってないわけですよね。いいですか。だって25を代入したらここ75になるんだから、残念ながらねこの25、45は通らないわけです。なんで通らないのかっていうと、理由は簡単で、途中でどっか空になったんだろうね。どっか空になったので、こっからこういう風に伸びていったんだろうね、きっとね。どこで空になったのか分かんないけど、どっちか空になったらさ、ね、例えばこっちが空になったらどうなるのかっていうと、1分間に2センチずつになるわけじゃないですか。つまりこの傾き3だったものが2に変わるわけですよね。もしこっちが空になった場合どうなるのかっていうと、1分間に1センチずつになるわけだから、この傾きが1っていうふうになるわけじゃないですか。なのでどこかしらでここの傾きが変わったんだなってことは見て取れるわけなんですよ。で、この後も重要なんですよね。あ、なるほどね。じゃあ、こっからこう傾きが変わってこういう風になるんだから、きっとここの傾きを出せばいいんだなっていう風に最初は思いたくなるわけですよ。ところが、ところが、ところが、残念なことが起きていて、ここ25ですよね、幅がね。ここ20なんですよ。傾きが25分の20。25分の20ってことは、傾きが5分の4、つまり1分間に5分の4センチずつ高さが増えますよっていう状態になるわけでしょ。おかしいよね。だって1分間に1センチか1分間に2センチしか高さって増えないわけなんですよ。つまりどういうことがわかるのかっていうと、こっからここに直線が伸びることは絶対にないんです。絶対にないわけ。あるとするならば、こういう状態しかありえないわけです。あるとするならば、こっから傾きが1で、傾きが1っていうのは、要は1分間に1センチずつ増えていくわけだから、1分につき1センチ、1分につき1センチっていう風な傾きになっていく、変化の割合になっていくはずなので、傾きが1でこの辺に到達して、ずっと眺めていて60、50分後に65センチの高さになってたよっていう風になってるか、
1分間に2センチずつ増えていって、要はこっちが空になってこっちだけでねずっと水を供給してた場合、1分間に2センチずつ高さが増えていくわけだから、ね、1分間で2センチ、1分間で2センチだと傾きが2になるはずなので、ここまで来てあとはずっと眺めてて65センチの高さがねずっと続いてたのかって、このどっちかしかありえないわけなんですよ。いいですか。だからまず一番最初にやらなきゃいけないのは、最終的にどっちの方が先になくなっていたのかっていうのを判定しなきゃいけないわけです。いいですか。ということで、じゃあもしこいつね、この状態だった場合を考えてみましょうか。この状態だった場合、つまりこの傾きが2の時ですね、 B が先になくなって A の方だけでどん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 高さが増えていった場合っていうのを考えておくと、この直線の式っていうのを出すことができるわけですよ。この直線の式どうなるのかっていうと、これね、あの1次関数の直線の式に関しては、またこれもね動画の概要欄にまとめてありますので、あの定点公式っていうですね公式を使って、表していけば、 y イコール2括弧 x マイナス通る点25、通る点の y 座標プラス45、こういう公式で出せますので、ぜひこれちょっと知っといてくださいね。まあ y イコール ax プラス b っていうふうにおいて a が2だと、あと b 求めればいいから25、45代入して b 求めてっていう、いつものね1次関数の求め方でも結構ですけどね。はい、ということでこれでやるとどうなるのかっていうと、50プラス45だから、y イコール 2x マイナス5っていうふうになっちゃうんですよ。これおかしいでしょ、おかしいでしょ。なんでかっていうと、この直線って必ずここと交点持たないといけないわけですよ。いい？だってここからどっかで分岐していって、分岐していって、どっかこういう風になって、あとなんか眺めるみたいな、こういう状況になるはずなのに、この直線どうなってるのかっていうと、 Y 切片がマイナス5になってるから、この直線このまま行くとこっちでここに来てしまうわけだよね。つまりこの直線と交点持てないわけなんですよ。いいですか。だから残念ながら傾きが2っていうのはありえないよねっていう風になって、初めてここでよいしょと結論が出るわけです。あ、なるほどねと。先になくなったのはこいつなんだなと、1分間に2センチずつなくなっていって、最後は B だけだったんだなっていうことが分かって、傾きが1でこういうふうに伸びていくと、で最後はもう眺めるだけ、こんな感じになるはずなんですね。つまりこの20分で残りの20センチを埋めたっていうふうな状況になってるはずなんですよ、傾きが1だからね。だから45分地点のところでもうすでに65センチの高さに来ていて、あと5分間はずっと同じ高さを維持してただけです。いいですか。ってなると、あとはこの直線の式がどうなるのかっていうのを考えていけばいいわけですね。この直線の式どうなるのかっていうと、先ほどと同じように考えていけばよくって、傾きが1で点25、45を通る直線の式なわけです。ということでこいつの式を考えていくと、 y イコール傾きが1で、25、45を通るわけだから、1括弧 x マイナス25プラス45っていうふうになるので、 y イコール x プラス20っていう直線になるわけですね。つまりまあこれがこういうふうにここまで来れば、この y 切片が20になっているような、こういう直線だったわけなんですよ。ということでここがこういうふうになり、途中の y イコール 3x と結びついて、こういうふうなグラフになるはずなんですね。すなわちどういう状態になっているのかというと、最初は1分間に3センチずつの割合で、1分につき3センチずつの割合でどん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 水の高さが増えていったわけです。ところが A のタンクが空になったわけです。 A のタンクが空になったので、 B のタンクだけで高さをどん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 増やしていってると、傾きが1ですね、1分間に1センチ、1分間に1センチの割合でどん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 水の高さを、追加させていくと、そうすると45分地点でも高さ65センチのところに到達するので、残りの5分は眺めとかなきゃいけなかったわけですね。はい、っていう風な状態になってます。あと最後はここの交点出しましょう。出し方はいくつかありますが、まあ最もシンプルなのは、この y イコール x プラス20と y イコール 3x を連立してしまえばいいんじゃないでしょうか。 x イコール10っていうのが出てきますね。ここが10になっていて、30ですか。はい、こういう風な状態になるはずなので、正解はこちらのグラフになります。10、30を通って、まあ、25、45を通りつつ、45、65のところに到達して、ここでまっすぐ線を引くと、こんなグラフになってたはずなんですね。はい、むずいよねこれね。かなり難しい問題なんじゃないのかなと思いますし、まあ、仮説思考って言えばいいんですかね。こういう風に考えたらおかしいから、こうなるしかないな、
こういう風になるためにはこういう条件が必要だよなっていう風に、一個一個ですねトライアンドエラーを繰り返していって試行錯誤を繰り返していってですね、このグラフっていうのが完成していくんじゃないのかなと思いますので、まあ、だいぶ、大変だったかなと思います。あとは直線の式を求めるときに瞬時にパッと公式で出せないとそこでもねやっぱり時間を食ってしまったんじゃないのかなと思います。いずれにせよねかなり難易度の高い問題だったと思いますので、まあやっぱりねあの数学になんていうのかな自信がある人はねこういう問題もきっちりと解けた方がいいと思うんですけれども、まあ正直ね数学ちょっとまだ自信ないな難しいなと思ってる人はこういう問題取れなくてもしょうがないのかなと思います。高校生でもねこれで間違うと思いますよ普通に。なかなか難しい問題だと思いますので、まあ、解けなくてもねあんまり気にしなくてよかったんじゃないのかなと思います。